今日は公募増資を発表した日本電子の公募株は買いなのか、今後の株価の見通しを踏まえてお話しさせていただきます。皆さんこんにちは。お金の学校学長の今川和明です。8月31日に日本電子が公募増資を実施して最大で173億円を調達すると発表しました。日本電子は次のレーザーテックとも評されていて、外資系のアナリストからも評価が高い企業です。大型の公募増資で9月1日の日本経済新聞でも大きな見出しが出ていたことから、事業のテーマに取り上げてみました。電子顕微鏡の分野では世界首位となっている日本電子の公募増資の概要、そして今後の業績や株価の動向はいかに、詳しく解説していきます。今日はこちらの流れに沿ってお話を進めていきます。まずは日本電子のビジネスモデルから紹介します。日本電子は1949年に日本電子工学研究所として設立、1961年から現在の社名である日本電子となりました。電子顕微鏡は世界最高水準の分解性能を誇っていまして、透過型電子顕微鏡が看板製品となっています。操作型も現在売上を拡大中です。核磁気共鳴装置については世界でもアメリカのサーモフィッシャーサイエンティフィックと日本電子の世界2社のみと寡占化が進む中で存在感を示しています。医療機器では生化学分析装置や免疫装置などを手掛けています。ドイツのシーメンスの OEM を終了する一方で、富士フイルムなどと生化学分析装置の海外販売で提携しておりまして、海外売上比率が約6割となっています。日本電子の中で特に注目されているのが、ここで紹介されている電子ミーブ描画装置となります。5G の普及や EUV 化の進展とともに、マルチビームの需要が拡大しています。スポットビーム描画装置も生産向けの市場が拡大していることから、この分野で世界トップシェアを持つ日本電子の評価は高いポイントとなっています。日本電子の筆頭株主はニコンとなっています。ニコンとは提携共同開発を行う関係性なんですけども、今回の公募増資にあたってニコンは日本電子の株式を一部売却すると発表しています。保有する430万株の日本電子株のうち約200万株を売却します。ニコンの出資比率は 8.8% から低下することになりますが、提携関係は維持する方針です。続いて公募増資について少し解説させていただきます。公募増資とは、新しい株式を発行するにあたり不特定かつ多数の投資家に対して取得の申し込みを勧誘することを言います。証券会社ではパブリックオファリングの略で PO と呼んでいます。銀行からの借入金の場合、期限までに返済する必要があるんですけれども、新株を発行していた資金には返済義務がありません。公募増資を実施する企業は、調達した資金の一部で借入金を返済することで財務を健全化する目的があることが多いです。続いて今回の日本電子の公募売り出しの概要についてお伝えします。公募売り出しの主幹事は三菱 UFJ モルガンスタンレー証券が務めます。そして幹事証券として野村証券が入っています。公募株を購入希望の人は幹事証券に購入希望の申し込みを行います。募集売出価格決定日の終値から 3% から 5% 割引された価格で購入ができます。早ければ9月8日に公募価格が決定します。仮に9月8日の終値が7630円だったとしたら、7248円から7401円で価格が決まるということです。公募株の場合、購入手数料が不要となりますので、決定価格×株数が購入金額となります。受け渡し日は9月8日に価格が決定したとすると9月16日となりまして、当日から売却が可能です。日本電子は新株200万株を発行して、需要に応じてオーバーアロットメントで67万5千株を上限とする売出しを行うと発表しています。最大で発行済み株式数の 5.2% に当たりまして、株式価値の希薄化懸念の声も出ています。ただ、日本電子のような大型の公募案件の場合、公募売り出しをきっかけに注目をされて、改めてその企業の良さを感じた投資家が、公募で買えなかった分を場で買ってくるケースもあります。そのため、今回の公募増資案件については、そこまで希薄化懸念を気にする必要はないと思っています。今回調達する資金については、新工場における生産製造設備投資資金、新工場の土地及び建物の取得に伴って増加した借入金の返済資金、
そして研究開発資金の一部や生産製造設備などへの設備投資資金に充当する予定という前向きな資金調達というのも好材料です。続いて日本電子の直近の決算内容を解説します。2022年3月期第1クォーターの決算発表なんですけれども、売上高は237億9400万円、前期比 13.6% 増、営業利益は8億7200万円、前期比 997.2% 増、当期純利益は7億6300万円、前期比 560.8% 増ということで、前期と比べますと大幅な増益となっています。マルチビーム描画装置が年12台に拡大、そしてシングルビーム直接描画装置を含めて半導体が業績を引っ張っています。今期については長寿命の 3D プリンターが航空機ブレード向けなどに期待されています。医療機器の海外販路開拓へ堀場製作所、富士フイルムと多角提携するなど事業の拡大が期待されています。現在は株価が先行して上がっているという形なんですけれども、今後業績が少しずつ追いついてくるというような状況ではないかなと思います。続いて日本電子の株価見通しをお伝えします。まずは週足のチャートを見ていただきたいんですけども、昨年のコロナショックを底に右肩上がりの上昇が続いてきました。公募増資の発表翌日の今日は500円安と大幅安となっています。公募増資による 5.2% の規約化はすでに織り込んだように思われます。日本電子の本日の終値は7630円で、年間配当金は28円を予定しています。よって年間配当利回りは 0.3% となります。ちなみに日本電子は株主優待制度を行っていません。株価は右肩上がりの上昇が続いているんですけども、大きなきっかけになったのが今年の4月の大幅上昇です。この日は700円高のストップ高となっています。ゴールドマンサックス証券が買い推奨のリポートを出して、目標株価を、当時の株価から8割高い8000円と発表したのが高騰のきっかけです。ここから4ヶ月で、目標株価に到達したということになります。現在の株価水準で PR は 57.6 倍、そして PBR 7.1 倍と指標面は割高水準ではあるんですけれども、同じく半導体分野で業績株価ともに絶好調のレーザーテックは PR が102倍、 PBR 38.8 倍と、さらに上行く仕様ながらも株価は本日上場来高値を更新しました。政局に不安定感があるものの、米国株市場の好調ぶりから日本株市場の地合いもしっかりしてきていますし、今の相場で買い材料が多くて買いやすいというのも半導体セクターのようなハイテク株しかないということを考えますと、もうはまだなり、まだはもうなりの投資格言の通り、まだ上がるのかと思うような水準を目指して上がる可能性というのはあると思います。日本電子についてもチャートは綺麗な上昇カーブを描いてるんですけれども、ただ気になる点としては、このストップ高となった際に4000台後半で窓開けが発生していますので、その点が気がかりではあります。日本電子は2014年2月にも公募増資を実施していまして、株式変更後で言いますと736円で公募価格が決まっていまして、その後800円台に乗せていますので、今回も同様の動きが期待できるんじゃないかなと思っています。続いて日本電子の今後の懸念材料をお伝えします。まずは半導体セクター全体に言えることではあるんですけども、世界的な景気の落ち込みはリスク要因となります。2023年まで半導体セクターは好調が続くと言われてはいるんですけども、景気悪化、消費低迷による半導体需要の低迷など、急激な半導体市場の動向の変化は業績ダウンに直結します。そして世界トップシェアを誇る日本電子であっても、半導体の分野は世界のメーカーがしのぎを削っています。メーカー同士の競争も激しく、価格競争になった場合、収益率の落ち込みにつながってきます。さらに2018年に起きたような米中貿易摩擦問題のような外交問題にも注意が必要です。今日のまとめということなんですけども、今回の公募株については、受け渡し日当日に売却して短期的な利益を得るのも良しですし、そのまま保有し続けて中期的な値上がりを期待するのも良しだと思います。
おそらく7000円台で公募価格は決まるんじゃないかなと思うんですけれども、申し込み期限までまだ時間がありますので、株価の動きをチェックしつつ、仮に7000円台を割り込むような水準で公募価格が決まるようであれば、思い切って申し込みをしたい銘柄だと思いました。今日は公募増資を発表した日本電子の公募株は買いなのか、株価見通しを踏まえてお話しさせていただきました。それではまた次回の授業でお会いしましょう。